かまがまがしい城にお邪魔しようかなと。城の地下行ってくんないみたいなことを言われたんで、城お邪魔します。まがまがしい城に。あれ入られへんがな。おい、門が閉まっとる。ここ集合って聞いて俺呼び出し食らってんで今日。もしかして顔が好みじゃなかったな。顔判断して帰られたな。これこんなイケメンなかなかおらんやろ。こんなロン毛、あ、ロン毛でジョーラがダメか。そっかそっか、ちょっと不潔やもんな。リンク門は開いてなくても横から行けるわな。これじゃあ門の役割果たしてないよな。誰だ、遅い。君は前に立つべきやろ。もう横から通ってきたやつに、ん、誰だ。いや遅い遅い遅い。すまないが今取り込み中。リンク殿、リンク殿、お間違いないですよね。ご無事で何よりです。ではゼルダ様もご一緒なんですね。いやーよかった、お二人ともご無事で、これでひとまずは安心。そうか、ゼルダはどっかに行っちゃったんだよ。我々もずっと捜索を続けていますが、ここは正気も多く思うように進まずでして。おおお、放射隊長、ゼルダ様が。ゼルダおんねんや。あは、普通におるやん。なんで今まで見つけられんかったん。ゼルダ様ご無事で。あ、お得意のカマチョね。このことは一刻も早くプルア様にお知らせすべきかと。ゼルダ様のことをプルア様にお伝えいただけないでしょうか。ああ、英傑ともあろうものが、ただの使いっ走りだよ。高いとこから飛び降りても大丈夫なパラセール系が欲しいですね。この風邪ひいてんじゃんこれ。おっと、大丈夫だよね。よーし、回復中。おい、ちょ、移動するたびに爆食いしなあかん、このゲーム。え？わあ、キノコつけれる。アホみたいやん。あいつ、盾放置しすぎて湿気でキノコ生えとるで。敵もドン引きよな。おかえり、リンク。どう？何かわかった？そらな、ゼルダが目の前に出てきたのに消えちゃったんだ。姫様がどこかに飛んでいったって言うなら、今各地で起こってる天変地を調べるとか。いやー、これで巡ってかな関係ね。マップ登録に使う眺望台がまだ準備できてないんだったわ。眺望台、はあはあはあ、なるほどなるほどね。さあリンク、次はあんたの番よ。打ち上げられそうやねんけど俺。華々しく散りそう。はい、これ。もうありがとう、もうずっと欲しかった。ちょっとそこの発射台からトン、試してきてもらえないかしら。マジで打ち上げられんねんや。じゃあ行ってきます。 お前キノコ渡さへんで。キノコ目当てやろお前ら。あーもうこんなもん嫌すぎやねんけど、手汗かいていいだ。ゲームでもこういうの無理やねんな普通に。これで打ち上がって、そのスキャンできる範囲のマップは登録できるってことね。面白いね、よく考えられてんね。空のマップと下のマップで2倍楽しめるってこと。次の測量行こうや。あ、ほらあそこ光ってるやろ。あそこに行けばいいんじゃないですか。時間かかる。あれ、あ、ちょ、あ、パラセルってスタミナいんねんや。ああ、終わりだ。見て、この絶望した顔。あ、体力ないとパラセールダメなんだって、この絶望顔ね。死を悟った顔してた。てか別にパラセール使われんくても、このキノコで飛べよ。何のための傘なんこれ、キノコ。そのために俺キノコつけてんねんけど。ギリギリで開けばいいのやろ。うまじゃあ、プロって呼んでくれへん。パラセール2回目とは思われへんやろ、今のパラセールさばき。で、どう？ちゃんとマップスキャンできた。北西の方にあるヘブラ地方。北東の方にあるオルディン地方。ゲルド地方。ラネール地方。じゃあ、今度行ってきまーす。どこ行こっかな。あの祠行きたいな。いや、そこにしようか。お邪魔しまーす。すごい汚な。絶対臭いで、ここ。いやー、ちょっと待って。ハートが減りそうな気配を感じた。あぶな。絶対今来るとこじゃないよな。
パラセールゲットして次来る場所じゃないよ。あ、お、馬やっと馬ゲット初の馬が骨や、うん、すハウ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 、えってか普通に言うこと聞くねんけど、かわいい引いたるさかい。おばちゃん何が爆発したんかわからん。おばちゃんナイスナイスナイス攻撃、いいよ、いけ、引いたら引いた。うー、地上帰らしてくれへん。帰りたいです。みんななんか上で楽しくやってんのやろ。どうせなんで俺だけこんな地下で辛い思いしなあかん の桃太郎電鉄で俺だけ変なとこ飛ばされておもんなかった思い出が蘇んねんけど。リトの村の方に行かなあかんって言っとったよな。風で受けたりすんの？それはさすがにない。受けそう、うーわ受ける。はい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 、あれね、ここにくっつけて、あれね、ルギア爆弾の時のロケット弾ね、これ。あっ、起こさへんよりな。わしは俺よりグルメやん、こいつ。俺より知恵ある、料理に対しての。え、まあ終わりだあー、助けて、誰か、あ、助けて、逃がして、助けてください、やめて、危ねえ。で、この怖さ、やばすぎ、やばすぎ、やばすぎ、ただのトラウマやん。妖精がいるんですけど、妖精どうやってゲットできますか。妖精さん、妖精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 。あ、おいでおいでおいで、来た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 。俺のことキノコやと思っとるこいつ。キノコだよ、妖精ちゃん、キノコだよ。取れた、よかった、キノコで。あれ、思ったより届かん。あ、これひらめきて、ひょっとして俺頭固い。このさ、無限にくるくるやってさどっかで行かれへん、これな、これどっかで行かれへん。いけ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 、おー、いけ、くそ、届かねえ、いけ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 、くそ、届かんかった。あ、もう一回下降りてこい、あれ、あ、お、いいの、妖精ちょ、待って、こんな間抜けなことで俺妖精使った。今死んだら命を一回戻してくれるっていう妖精、もう一番間抜けやって。妖精界隈で妖精も浮かばれへんよな、あの世に行って。お前はどんなことで一回の助けで使ったさ。いや、俺はあのさ、リンクがガノン倒すときにさ、え、お前かっこいい、世界平和に貢献してるやん。え、お前は、え、あ、俺なんかあの遺跡のなんかあのブロック二つゴロゴロして、そのなんか角に頭ぶつけて、心中お察しような、これ乗ってからやればいいやんけ、これ。なぜ今まで気づかなかった。乗ってからやればそのままピューンやん、これ。ほら、なんで俺より高文明なん、君。いや、やばいのがいいやばいやつがいるけど大丈夫、オーマちゃんあれ、アイバにしよう、あいつほうほうでいける大丈夫、多分さっきまでゴブリンがこっちから来とったから、俺のことゴブリンやと思うはず。なんだ、ゴブリンか、ほらなほら、見逃してくれたもん。次回リトの村だね、これ。寄り道多かった、寄り道が結局一番楽しいからな、こういうゲームつーもんはよ。ハイラルぽっくりわらが、アラレちゃんみたいになっちゃった